ほうじ茶。こんばんは。7月14日時刻は午後7時になりました。 NNB48 のジャングルレディオ木曜日。はい、東の都かな。お天場娘がどんぶらこどんぶらこ、あっちもこっちももちもちもっちゃん、ありがとうございます。東京都出身18歳、もっちゃんこと浅桃香です。そしてはい、私はキラキラ、砂はサラサラ、ジャイフワリンはふわふわ。ありがとうございます。ネズミヒチャイケンダで鳥取県出身、高校3年生17歳のフワリンこと黒田ふわです。よろしくお願いします。はい、はい、ほうじ茶ですか。そうなんですよ。最近ね、うん、あの21日をもちまして、うんうん、あのスターバックスさんのほうじ茶クラシックティーラテが販売終了してしまって、美味しかったのに、はい、私はねちょっとハマるのが遅かったので、わかる、うん、ちょっとあんまり飲む機会が少なかったんですけど、うん、もっと飲みたかったなっていう。あ、確かに、はい、あの一番悲しんでたのさつき愛花という一日に3杯も飲んだ女がいるらしいんですけど、一番大きいサイズを ねしかも、いやそうね、みんなハマってたよねあれは、うん、あれはもう革命でしたね。蜂蜜3種、うん、これが定番化してましたけど、はい、私は4種でしたけど、やばいね。サイズによって変えるんですよ、うん、トールサイズとかでは3種だけど、うん、あのグランデサイズだったら4種みたいな。グランデとかちょっとわかんないちょっとマジサイズわかんないわなるほど。でもまたちょっとお気に入りのね、はい、味というか、うん、商品を見つけていきたいと思います。そうだね、もういっぱい新作とかも出てるんで、はい、うんうんうん、どんどん見つけてね、飲んでいきたいなと思います。そうですね、はい、はい、さてそれでは本日もジャングルメイトをお呼びしましょう。今日来てくれたのはこのメンバー。はい、マカポンの思い、あなたのところにくるくる回すなぎちゃまです。わー、ありがとうございます。大阪出身20歳のマカポンこと阿部若乃です。お願いします。お願いします。マカポンさん、いらっしゃいませ。待ってます。マカポンさんは今回リモート出演となっていますので、はい、ちょっとお聞きにくいところとかありますが、ご了承ください。はい、はい、早速ね、ふつおたが届いてるので読んでいこうと思います。茨城市にお住まいのラジオネームゆうゆうさんからいただきました。もっちゃん、ふわりん、わかぽん、こんばんは。こんばんは。先日大仙集落を迎えた大阪魂捨てたらあかん公演、もっちゃんとわかぽんはフロンティア、ふわりんはミックスジュースに所属していましたが、それぞれ大阪魂公演での思い出を聞かせてくれると嬉しいですとのことです。うわー、お疲れ様でした。すいません。いや、そうですね。本当つい最近、千秋楽フロンティアさん、うん、どうでした？いやー、ちょっとね、もう本当に思い出すところから始まったんですけど、またあのパイオニアというね、あの腕の筋肉がはち切れそうな曲をまたすることになるなんて、なんかみんな言ってますよね。なんかパイオニアやると腕筋肉痛になるって。本当に。死にます。片手脂肪です、どうですか若ぽんさんは。私も筋肉痛になったって、やばいですよね。絶賛今も筋肉痛なんですよ。そうなんだ。結構こうガツガツ系ですね。そうね、結構ミックスジュースはちょっと前に編集録をしたんですけど、あのもうあんなんて言うんですか、なんて言うんですかあの時はもう結構いたんですけど、もう今シンシンさんと確かにハースさんとフワしかいなくって、うん、ちょっとなんか感慨深いっていう言葉がちょっとどういうある意味で使うのかよくわかんないんですけどとりあえず感慨深いなって。あ、確かにね、はい、フロンティアも全員揃って千秋楽迎えることができたんでもうそれだけでもすごく嬉しいというか、ね、すごいことだなって改めて、なるほど、思いますね。はい、はい、さてこのジャングルレディオは月曜日と木曜日は私たち NNB48 メンバーが、火曜日はつぼみ大革命さんが、そして水曜日と金曜日はソノプロジェクトさんがパーソナリティを担当しています。またこの番組はパソコン、スマートフォンからでも聞けます。
FM プラプラならアプリで ESFM に設定するとアプリから直接メッセージが送れたり、番組ホームページやブログにアクセスすることができます。詳しくは SFM のホームページをご覧ください。あとツイッターはハッシュタグジャンルリモクやコンビ名もちふわでぜひツイートしたり実況してくださると嬉しいです。 NMB48 もっちゃんとふわりんのジャングルレディオ、ドキドキワカポンの一分プロフィチョン。このコーナーでは今日のジャングルメイトワコポンさんのプロフィールを1分以内にどんどん埋めていくことに挑戦します。ただ回答していくだけでは面白くないので、私のターンが終わった後は続けてタコ紹介に入っていきます。阿部若菜のことをパーソナリティの2人がどう思っているのか、どこまで知っているのか、制限時間30秒以内に交互に答えてもらいます。さてどんなプロフィールが貫通するのか皆さん楽しみに噛んじゃった噛んじゃいました。それでは参りましょう、マカポンさんの1分プロフ調スタート。名前を教えてください。阿部若菜です。自分のチャームポイントは、髪の毛が好きです。逆にコンプレックスありますか？なんか運動神経がちょっと悪いところがコンプレックス。あー、オーディションの時の思い出。志望チームを間違えて AKB って言ってたこと。もっちゃんは実は〇〇なんです。何が入ると思う？ムカついたら実は壁殴ります。 NMB48 のメンバーで一日だけ入れ替わるとしたら誰がいい？山本美香の。もちふわで謎かけして。マシュマロとかけまして、ふわちゃんのふわちゃんと解けます。この心はどっちももちふわでしょ。 あれこれ終わりですか？はい、理想のタイプは？いっぱいご飯食べる人。アイドルじゃなかったら何がしてみたかった？やばい、クレープ屋さん。最近のマイブーム教えて。最近はお味噌汁にハマってます。なるほど。カンカンカン、惜しい。あと3問でしたね。あとちょっとだった。じゃあ早速、私からの質問、言っていいですか？はい。はい。もっちゃん、ふわりんの順番で、わからないものはイメージで答えてください。はい。30秒のおまけ質問、スタート。レディーゴー！私の第一印象をふわちゃん、教えてください。日本酒が好きそうだなと思いました。日本酒？はい。じゃあもっちゃん、はい、私のイメージカラーは、ブラッドオレンジ。ブラッドオレンジ。じゃあふわちゃん、はい、私をひらがな一文字で表すと何ですか？ひらがな一文字ですか？うん、ぬぬ終わりです。終了。ぬぬはい、それではですね、はい、そこまでということで、若ぽんさんについてここから少し深掘りしていきましょう。いろいろ気になったことありましたね。はい、何かありました。オーディションの時の思い出。これちょっとどういうことですか？これ私ドラフト生で入ってきたから、はい、その48グループ、うん、全グループで志望チームを書かないといけなかったんけど、一番最初私 AKBって書いてて、資料を出してて。やばいやばい。で、オーディションの時に、なんか、全員の支配人が目の前に座ってて、で、チームの人から、志望グループの支配人が質問するみたいなやってんけど、うん、なんか、安倍さんは AKB って書かれてますけど、って。いや、すいません、間違えました。間違えやばい。オーディション終わって、絶対落ちたって思ってたら、そこ間違える人なかなかいないな。そうですよね。逆に印象に残りますね。あ、間違えました。めっちゃ面白い。何かありました？私は謎かけ。いや謎かけはもういいですよ。アイドルじゃなかったら何がしてみたかったで、クレープ屋さんって、なんでですか？なんかクレープ屋さんの焼いてるのにずっと憧れてて。わかる。そう、なんかあのバイトをしてみたいなって。ああ、なるほど。でもちょっと一回やってみたいなって思います、ね。すぐ破きそう、私。もう、カサカサのクレープができると思います。確かに。はい。
いやなんか実は丸々なんですで、あのムカついたら壁を殴る。壁殴る。怖すぎる。実は殴ってたりせん。いや。あの近いですよ、でも。よくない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 。よくないよくない。ムカついて。もうキャーって叫びますね。ああ。そうそう。山の上で。山の上で、はい、山の前まで行くんですか逆に私さ、はい、ひらがな一文字でぬーなの。なんか絶妙な場所。いや、あではないな、みたいな。あでもないし、うん、なんか、あの頭文字じゃないなと思ったんですよ一瞬で。あで若ぽんさんでもそんな考えるほどそんなひらがなで例えるとかないじゃないですか、うん、だから直感でいきました、うん、ぬっていうイメージあんま嬉しくないと思う。なんでそんな意味ない意味ない意味ないあとか言われたがちょっとあなるほど。あの、みかなさんに生まれ変わるとしたら、あの、みかなさんって答えたんで、うん、なんでみかなさんなんですか？なんか、あの、山本みかなになって、めちゃくちゃおしゃれな服着て街歩いて。わかります。いや、それ、わかぽんさんでもちゃんとできますよ。うん、いやいや、ほんとに。ちょっと半笑いやん。違います。ちょっと笑った。いや、でも、もう、みかなさんにはなりたいですね。確かに。一回はなってみたいですよね。みかなさんになって、盛大にモテたいですね。なんか、持たせて、荷物持たせたい。やばいぞ、若ぽんさんは。いや素晴らしいです。面白いですね、これは。はい、私のことをいっぱい知ってもらえたらはい、はい、いっぱい知れました。わかりました。はい、ということで、ドキドキ若ぽんさんの1分プロフ調でした。ジャングルガールズトーク。このコーナーはリスナーさんからのトークテーマや私たちが考えたお題をカードにして順番にめくりながらトークをしようというコーナーです。じゃあ私から早速めくっていきます。はい、じゃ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 ん、千葉県にお住まいのラジオネームエイジアットマークふわもちえしさんからいただきました。もっちゃん、ふわりん、メイトのわかぽん、こんばんは。こんばんは。先日フロンティアの選手録がありましたね。みんなの船長に成長にグッとくるものがあり、とても素晴らしい青春楽でした。そこで研究生のお母さんこと若ぽんに聞きたいのですが、最近研究生たちを見てグッときたことは何かありましたか？でもいっぱいある。わー嬉しい。なんか本当に青春楽やってる公演中とかも、うん、なんかフロンティアのそのもっちゃんとジオンが最初とか全然目合わせてもずっと真顔やった、はい、確かになんか目合わせて笑ってくれてるっていうなんかそれにグッてきたりとか。あ嬉しい。そう、あとはなんか普通に楽屋とかで話しててもなんか私が一回めっちゃ落ち込んで泣いてる時があって、うん、その時ジオンが、うん、カポンさん大丈夫ですかって慰めに来てくれて、それにグッときたし、なんか他の子も、うん、吉野美咲ちゃんとか、うん、あと8期生の田中ゆきのちゃんも、なんか元気なさそうですけど大丈夫ですか、すごい気遣ってくれて、うん、なんか逆にお世話されてる気分お母さんのはずが。そうですね。うわ、うん、なるほど。嬉しいですね、なんかいろんなところ見てもらえてるっていうのが。うんうんうん、そう。なんか若いメンバーほど確かに確かに、それ変化にね気づいてくれる。2人から見た8期生とは私たちですか？でもなんかその初日迎えてなかった子とか、初日迎えた子もいますけど、その成長スピードってなんか自分たちが一番後輩だったから全然わかんなくて、けどなんか後輩を見てたら成長スピードってなんかすごい凄まじいなと思ったし、うん、なんかすごい吸収力というか、なんか後輩ってすごいなって改めて、そう、成長スピードにびっくりしましたね。あ確かにね。ないですか？ないですか？いやなんかそう聞かれるとなんか、うん、
出てこないんですけど、うん、あのみんな活発だなと思いました。おとなしそうってイメージがあったんですよ、うん、8期生の子って、うん、でも意外とその同期で話してるの見たら、あ、分かる、なんかめっちゃキャッキャ騒いでて、そうそうそう、すごい、あ、元気なんだって思って、そうだよね、あ、おもっちゃんみたいだなって思いました、私。それはちょっと多分良くないかもしれない、はい、そうだね、はい、確かに8期生ね、意外と喋る子が多いっぽいので、うんうん、もっと知れるように、そうですね、ちょっと話しかけていきたいなと思います、ね、もっと知りたいなと、はい、思いますね。それでは、うん、私が次読みたいと思います、はい、ラジオネームドンさんからいただきました、こんばんは、夏本番ですね、今年は花火大会も再開するところがたくさんあるみたいです、うん、夏祭りはいいですよね。そこで皆さんの夏祭りの理想のデートとかはありますか、ということで、もっちゃんすごくワクワクしてますけど、もう考えただけでウキウキしちゃいますね。こんなのは何かありますか。夏祭りですか、うん、理想のデートですか、うん、え、もうそんなの浴衣着て、あの男の方も相手の方も浴衣着てもらって、うん、あの階段とかで手差し伸べてもらいたいです。あー、うんかみたいな感じです。あ、あんま名前呼ばれたくないけど。あ、そうなんだ、そう。ちょっとこだわりがあって、あ、浅尾さんみたいな感じで、違う違う違う、はいって、あー、もう行くよみたいな感じで、そうそうそう、あー、なるほど。もう大興奮ですよ。ドキドキしてきちゃった、ちょっともう。理想のデート、なんか若ぽんさんありますか？ね、私もこういうの考えるの大好きで。同じ人類だ。そう、え、でも逆に私はなんか外に人混みに出るんじゃなくて、家の中で一緒に花火。焼けちゃいますよ、そんな。焼けちゃいますよ、家の中で。あ、いいっす、するんじゃないでしょ。しない、そういうことか。するんじゃない、家の中で花火があること、家の中で線香花火とかしないでしょ、絶対。そういうことか。花火大会を家から見て、なんかのんびり、あ、部屋で二人きりみたいな。うわー、いいですね。ちょっとエッチ。私はもう全然、うん、あの学校帰りとかでいいんですよ、うん、学校帰りにちょっと花火見に行くみたいな感じ、制服で行きたいです。制服、うん、いいね。浴衣も捨てがたいんですけど、うん、ちょっとなんか学生みたいな、うん、学生でそのちょっと行こうよってなって、うん、学校終わりに制服でそのリンゴ飴食べたりとか、汚しちゃい、かき氷食べたりとか、うん、ちょっとなんかしたいですよね。いいわ、青春だね、それこそ。ちょっとドキドキしてきた。ドキドキするよね、うん、ワクワクしてくる。ちょっとやばいね、うん、やばい。花火大会のさ、あの、うん、フィナーレみたいな時に告白されたい、うん、あのね、そうそうそう、もうブワーみたいな時にで、聞こえないみたいな、聞こえない聞こえないってやりたい。もっと大きい回で言ってみたいな感じ。これが理想ですね、私たちの。すごい様々な理想が、はい、あるんですけど。そうなんですね、ちょっとこれがもう、はい、あのさ、よく10年後ぐらいに叶ったら いいですね。これがガールズトークも発達しすぎて、発達というか、う、ね、話盛り上がりすぎて、うん、やばいです、やばいですね、はい、次行きましょう、はい、次行きましょう、はい、はい、ということで以上ガールズトークでした。パソコン、スマホからは FM プラプラでダウンロードしてぜひ聴いてくださいね。マチフラと大好きを語りたい推し活。このコーナーでは私たちが今ハマっている食べ物やゲーム、 SNS、 好きな音楽やアニメなど、とにかく今推しているものを発表していきます。それぞれモツカツ、ファーカツ、ポンカツを紹介してください。各プレゼン終了後にプレゼン内容を推し登録するか他の2人に判定してもらいます。判定は推し登録できたら落とし穴、できなかったらごめん愛せないんだが流れるので、リスナーの皆さんも一緒に判定してみてくださいね。いや、今回はね、さまざまな推し活聞いてきましたけど、そうですね、どんな推し活が出てくるのか楽しみです ね、 ね、はい、それでは私から発表したいと思います、はい。今回紹介するふわかつはこちら、スナックパンです。
スナックパン、はい、スナックパンはですねやっぱりあのちっちゃい頃とか食べるイメージがあるんですけど、うんうんうん、私はもう現在進行形でハマっていましてそうなんだ、なんか毎日1スナックパンしないと気が済まなくて、スナックパンってどういう感じなんですか？あ、なんかあのメロンパンとか、あーね、あとなんこう5個入りのチョコパンみたいな、わ、うん、かりますか？わかる、ちっちゃい頃とか食べるね、はい、とかあと中国のなんかマーラカオっていう、うん、中にレーズンが入った、うん、ちょっと卵蒸しパンみたいな感じなんですけど、もうそれが美味しすぎて最近本当今日の朝も食べてきて、やば、それぐらいハマってるんですよ、で、うん、やっぱりスナックパンって美味しいし 甘くて美味しいじゃないですか、うん、だからちょっと美味しいのはいいんですけど、あのニキビが増えます、はい、何点やめたいそうですね、入ってくやん、はい、でも食べちゃうんですよ、美味しくて、なるほどね、はい、それが今回のスナックパン推し、なるほどね、ね、ちょっとどうしますか若ポンさん、はい、わかりましたはい、さてふわかつが推し登録できるのか、判定お願いします。やっぱりね、なんでニキビというポイントですね、確かにはそうですよね、ワカポンさんバツすぐにバツ、どっちにしようかなみたいなのじゃなくてすぐニキビやったし、やっぱアイドルにニキビはダメですね、そうですね、直していきたいと思います、直してください、はい、それでは以上です。続いてもっちゃんお願いします。はい、では私が紹介するもつカツはこちら、水、はい、水なんですけど、私最近ずっと水にハマってて、はい、あの水にはね硬水と軟水があるんですけど、はい、あの私が好きなのは硬水なんですけど、そのコントレックスっていうちょっとダイエット水みたいなのがあって、その水を飲み始めてから硬水がすごい好きになったんですけど、なんかそこから水に興味が持ち始めて、そのいろんな水をインターネットで取り寄せたりして、なんか味をこう味わうことがちょっと好きなんですけど、はい、なんかね、本当にこの世の中にたくさんの水の種類があって、本当に数えられないぐらいあって、まだ全然飲めてないんですよ、うん、でなんかその健康にもいいですし、はい、うん、そのいろんな種類を楽しめるっていうのもすごい楽しくて一石二鳥なので、そう、味もね、なんかただの水じゃなくてなんかちょっと甘いなとか、いろんな水のなんか感想が出てくるんですよ。最近で言うとなんか炭みたいな、開けたら炭がブワーって出てくるみたいなのがあって、でも水なんですよ味は、すごい健康にいいらしくて体にいいらしいんですよ。で一回飲んだことがあってすごい美味しくて、なんかたまらないですね、みんなにも飲んでほしい、お水が嫌いな人とかも、すごい引いてるけどすごい飲んでほしいですね。お水の味が分かんないんですけど、お水はもう全部一緒じゃない？いや全部一緒じゃないんですよ、これ飲んでみたら分かるんですよ、香水と軟水の違いも分からない、香水はめちゃめちゃ大好きです、ちょっと好き嫌いはありますけど、どういう感じなんですか、ちょっとなんか普通の人からしたら飲みにくいのかもしれないです、なんかのちょっと硬いというか、硬い、水硬い感じはしますけど、あのごくごく飲む感じではないのかもしれないんですけど、まあでも軟水とかいろんな種類ありますから、おすすめですね。あ、はい、どうしましょう、ちょっとお一人できるか相談お願いします。わ、はい、かりました、いきますか、はい、さてもつカツはお一人できるのか判定お願いします。やったー、嬉しいです、いやイエスですね、これは若ポンさんも丸と押し下してくださいました。やった、ってあんま美味しくないイメージあったけど、ちょっと気になった、うん、炭のねとか、うん、炭の気になりますね、ちょっと値段は言わなかったんですけど、300円ぐらいします。水なのにこれ絶対嫌われると思う、ダメダメダメ、うわ、はい、気になりますね、おーひどい、あー止まっちゃダメです、音楽が変わってるはい、以上です。続いて、はい、若ポンさんお願いします。はい、それでは私が紹介するポンカツはこちら梅干しです。おー、梅干し大好き、ね、私も食べ物系なんですけど、はい、最近夏梅干し毎年めっちゃハマっちゃうんですよね。わかる、
なんかもう食欲ない時とかに梅干し食べたらめっちゃ元気になるし、やっぱなんか梅干しがクエン酸がめっちゃ熱くて疲労回復にいいみたいな聞いて、公演終わった後とか食べたり、なんかコンビニで買って帰ったりとか聞いて、私なんか車酔いにも効くとか。あ、そうなんですか。そう、めっちゃいろいろ言うから梅干し大好きで、なんか一番好きな梅干しの食べ方があって。何ですか。梅干しと長芋をなんかいい感じに切って適当に混ぜ合わせて食べるのが、もうなんかシャキシャキ梅肉和えみたいな、なんかよく居酒屋のありますよね。そうそう、もうそういうのがめっちゃ好きで、ちょっと梅干しはみんなに食べてほしいですね。でも結構ワクポンさんって塩分高めの好きじゃないですか。なんかあの前本、あのレッスン上の冷蔵庫にポン酢があって、わかる、あれワカポンさんのですよね。そう、ワカポンって感じかも。だからワカポンさんってそんな置くぐらい好きなんだみたいなって思った思ってました。ちょっと触れなかったんですけど、あのポン酢自分で使ってなくて、あんまり、でもなんか人が勝手に使って徐々に減ってってますもんね、あれ。ないなんだ。そうなんです。水田のりさんがあれでカツオのたたき食べてた。いや、バレちゃってるよ、バレちゃってますよ。レッスン上でカツオのたたき食べないでもらって、さすがに。はい、はい、でもどうしましょうか。しいですけど、はい、はい、決まりました。じゃあポンカツは推し登録できるのか判定お願いします。わーい、好きになっちゃったみたい。やったな、はい、もう大好きです。梅は、梅は大好きです。梅大好きです。はい、あ、推しやった、みんなの。私も塩分高めの食べ物大好きですね。ちょっとこれからでもいい知識、クエン酸というのの知識をいただいたので、こんな夏にぴったりですね。そう、公演終わったら絶対に食べようと思います。はい、毎日一梅干ししたいと思います。一梅干ししましょう。私もはい、絶対だよ。はい、それでは皆さんいかがでしたか。最近ハマっている推し活があれば教えてくださいね。以上、推し活でした。 NMB48 のふわりんこと黒田ふわです。番組へのメッセージは jro-thu@esfm.jp まで、ハッシュタグジャンレディモクでの実況ツイートもお待ちしてます。ジャンレディモク、絶対聞いてな。ジャングル575、575のコーナーではリスナーの皆さんからいただいた私たちやジャングルメイトをテーマにした川柳を紹介していきます。そして一番良かったベスト川柳に選ばれた方に私たちからメッセージをプレゼントしますので、皆さんどしどしお送りください。安定のわちゃわちゃしていきましょう、はい、今日はどんな ね575が来るのか、たくさん字余り許しませんので、私は今回も怖いです、この人怖い。はい、では最初の作品から紹介していきます。兵庫県にお住まいのラジオネームキュピとスリーの間庭さんからいただきました。ふわりんをテーマにした川柳です。では行く。洋風のドレッシングは野菜味。先日 N 公演にまたぎ出演をしたふわりんは MC で最近自炊をしていると話していました。してません。何を作っているのというこじりんからの問いに、ふわりんはサラダですと答えて、メンバーがざわつき始めました。サラダは自炊と言わねえだろという周りからの空気を感じ取ったふわりんは、自分でドレッシングを作っていませんよね、作っていると自らフォロー。ドレッシングには中華風と洋風があり、気分によって使い分けて、洋風の時は何もかけないとのこと。いや、それもう洋風じゃねえよと、そうツッコミを食らったふわりん。なんなら中華風もごま油かけてるだけだろと、手厳しい洗礼を受けていましたね。少しの隙も見逃してくれない先輩メンバーたち、あのツッコミの鋭さの研究生公演にはないかなと思うので、いい経験にはなったのではないでしょうか、とのことです。
はい。え、絶対に作ってないですよね。いや、作ってますよ、結構。で、自分で自炊をする。笑って。信じてください。自炊っていうかサラダ作るのが好きで、毎回自炊した日は写真撮ってるんですよ、うん、嬉しくて。絶対にそうだよ。自炊じゃないやん。できる。普通に。いやでもなんか、うん、トマトとか食べるんですけど、うん、やっぱトマト切るじゃないですか、うん、だから自炊ですよ、うん、え、何を言っているの。え、包丁使ったら結構自炊じゃないですか、うん、いや私ちゃんとしゃぶしゃぶしてますもん。あ、自炊、これが自炊、ね。うん、私もドレッシングでも作ってる。何ドレッシング作ってるんですか。でもごま油めっちゃ好きで、ごま油と醤油となんかお酢ちょっと混ぜたらちょっとなんかワンランク上の、なんか私も最初はサラダにかけるドレッシングは市販のやつ使ってたんですけど、うんうん、なんか自分で作ってみた方がいいなと思って。本当に、はい、作れるの。え、ちゃんとね、これね、ちゃんと作ってるんですよ実は。ごま油と塩と、うん、あとあのな、あれなんだったっけ、あの鶏ガラスープの素とか入れてこうかけて食べるんですよ、うん、今度ください。じゃあそれが美味しくて、うん、ちゃんとごま油のみじゃないですからね、全人類があの疑問に思ったからで洋風の時はね、洋風のドレッシングが分からなくって、うん、もう何にもかけれてないんですけど、レモン汁とかしかかけれてないんですよ、かけるとしても。なんでちょっと教えていただきたいですね、また。そうだね、ちょっと頑張って探してください。わかりました。はい、続いて、読みたいと思います。山口県にお住まいのラジオネームの原慎之介之介さんからいただきました、もっちゃんをテーマにした作品です。では一句。通過点、さらなる進化遂げるため。先日行われたフロンティアの千秋楽で、もっちゃんは劇場公演回数が100回に到達しましたね。イエーイ。まずはおめでとうございます。もっちゃんは同期のメンバーより初日を迎えるのが遅かったりと、決して順風満帆だったわけではありません。でもこうして100回を迎えられたのは、もっちゃんがたくさん努力してきた証やし、今では先輩後輩メンバーから慕われたり、パフォーマンスを褒めてもらえる機会もものすごく増えてきましたよね。それにもっちゃんにとっての公演初日が、おととし、一昨年、おととしのクリスマスの日そして100回目の出演が、もっちゃんをたくさんたくさん成長させてくれたフロンティアの千秋楽で迎えられたのもすごいことですよね。100回はまだまだもっちゃんにとっての通過点、これからも1回1回を大切に、誰よりも劇場で輝いてくださいとのことです。ありがとうございます。いや、100回おめでとうございます。ありがとうございます。いやー、そうですね、フロンティアさん、そうなんです、千秋楽で迎えることができて、ね、なんかすごい締めくくりというか、うん、一個のなんかくくりみたいな感じで、うん、自分の中ではいいタイミングだなって思いましたね、うん、確かに確かに。今後もちょっと頑張っていこうっていう節目にもなりましたし、1000回目指して頑張りましょう。1000回、はい、小島かりんさんを超えるというはい、超えて頑張っていこうと思います。ありがとうございます。意気込みなどありますか。やっぱ劇場公演を、うん、あの1万回ぐらい出ようかな。1万回さっき1000回だったけど、ゆうみさんとか超えてなるほど、ちょっと超えていこうと思いますじゃあちょっと1万回ね、はい、出るまでやめないでいただきたいですね。はい、うん、じゃあ続いて、はい、兵庫県にお住まいのラジオネームジョイポンさんからいただきました、ワカポンさんをテーマにした作品です。では一句。ワカナさん、なんでそんなに多彩なの。つい先日初となる小説アイドル失格を出版される発表がありましたね。以前から小説を書きたいと言ってたけど、本当に叶えてしまうなんて。学業もあり、年度 B の活動も続けつつ、時間がない中で、その間を縫ってコツコツ書いてきた地道な努力が出版という形になって実を結びましたね。歌って踊るだけではなく、お料理もできて、落語もできて、小説までも、
多彩な若菜さんを誇らしく思います。本当に小説家デビューおめでとうとのことです。おめでとうございます。ありがとうございます。すごい嬉しい。いやなんか私はタイトルと、うん、そのなんかどういう感じの物語かを見た時に、うん、あこれはフーアが好きな小説だと思って絶対見たいと思いました。マジです。マジで嘘だと言ってません。マジで思いました。これは、はい、私もね小説あんまり読まないんですけど、うん、タイトルからすごい読みたいなって思いましたし、ね、この機にあの、うん、小説を好きになりたいなと確かに思いましたね。でもなんかそうやってメンバーがすごい言ってくれるのが嬉しくて、うん、なんかちゃんと振っとこうって思った。あーバカにされてる。嫌だ。読めますよ。すごい。でも本当ありがたいし。うん、まだ完成してないからちょっとちゃんと締め切り守って。今どれぐらいなんですか？え、でも今割と半分以上は受けてる。めっちゃ楽しみね。え、すごい楽しみにしてます。メンバー一同メンバー一同メンバー一同うわこれはめっちゃ見たいです ね早く気になりますね。はい、それではね続いて読みたいと思います。はい、大阪市にお住まいのラジオネームポニーさんからいただきました。もっちゃんをテーマにした作品です。では一句。フロンティア、駆け抜けた君はパイオニア、加入してすぐフロンティア所属になった浅桃花ちゃん、公演もほとんど出たことない児童隊で先輩メンバーと一緒にナンバトルに参加し公演に出るのは大変だったことでしょう。ただその中でも成長し先日の千秋楽まで駆け抜けた姿はチーム正解体となった NMB48 の新たな歴史のパイオニアになったと思います。もちろん他のメンバーも6グループにで駆け抜けたのでチーム制に戻った今の NMB48 でどう活躍するか楽しみにしています。フロンティア大好きすぎるでしょ。ニコともフロンティアで確かにフロンティア、はい、フロンティアというね。いやでも本当に、はい、本当にね駆け抜けましたね、はい、最初はどうなるかと思いました。ナンバトルとかどうでしたか？いや本当にあの涙が止まりました本当にねナンバトルもっちゃんナンバトルの時ずっと泣いてたからもう辛いよってなって何回逃げようかと思ったか。いやでもナンバトル期間中は先輩とかもすごいなんかそうね、もう全員結構ねバチバチでしたよね。そうだよね、あんな感じたことないピリピリがみんな、そうですよね。若いとか特に大変やったやろうなって思って。いや本当にあのなんかこっそり逃げてもバレなさそうなタイミングで逃げようかなって何回か迷いましたもん私。いやもう私はもう常にこんなキョロキョロして周りを伺ってましたね。持って聞こえた瞬間あ私だあはいもちゃんですってなってました確かにね。もうあの時はちょっとバチバチ感もピリピリ感もすごかったですけど、ね、まあ、でもいい経験ですよね、はい、あれがなかったら今もないんじゃないかと。はい、ね、3チーム制になりましたけどね頑張っていきましょう。はい、そうですね。はい、続いて千葉県にお住まいのエイジアットマークふわもちえしさんからいただきました。ふわりんをテーマにした作品です。ではいく。ふわ様にひれ伏す下民と仲間たち。先日昼型 NNB で久しぶりにふわ様が降臨していらっしゃいました。私どもはただただひれ伏すことしかできませんが、ぜひまたいらしてくださると嬉しく思います。下民がふわ様に意見など恐れ多いですがよろしくお願いいたしますだそうです。ふわ様すごいキャラがすごい。いやもうなんか下民ってはい、一回ね、うん、あの昼型 NMB さんに、うん、あの2回目の出演をさせていただいた時に、うん、結構あの何ですかね自分の意見みたいな、うん、ちょっとおかしな発言をたくさんしてしまって、うん、ちょっと収集がつかなくなってしまって、ね、うん、あのネイビーズアフロさんのお二人がもうふわ様のみたいな方を、ね、そうねしてくださって、そこから結構、うん、そのキャラが定着してね、定着してしまって、あのこの収録日の前日に昼型 NMB さんがあったんですけど、うん、その時もなんかもうみんながネイビーズアフロさんだけじゃなく、うん、その出ていたメンバーもこう、ね、ひれ伏して、うん、ちょっと本当に申し訳なくなりましたね、はい、そんなことは思ってないでしょいやでもふわ様、うん、はい、ふわ様と呼んでふわ様でいきましょう、もっと定着させていかないとなと
もっともっと似合う。でもそうですか、支配してそう。してない、してないです、してないです、決して。はい、支配してますね、はい。そうですね。はい、それでは、最後読みたいと思います。はい、神奈川県にお住まいのラジオネームラジオデイズさんからいただきました。ワコポンさんをテーマにした作品です。では一句。手下げから顔出す犬はぬいぐるみ。グレイテストのショーマンの芸人さんとのコーナーで、東京長期滞在の荷物として犬のぬいぐるみを手提げカバンに持ってきたことを佐渡のはるかちゃんに暴露されたワカポンさん、その後も芝五郎ちゃんに癒されてますか。芝五郎、芝五郎ですか、ね、このず今日のラジオでもずっと泣いてた。かわいい。あら、私と一緒じゃないですか。もっちゃん、もっちゃん、もっちゃんもずっとぬいぐるみ抱きながらラジオしてる。はい、これが気になってしまう。でかっ。そう、これ持って行ってたんですか。そう、50センチぐらいある。長い。長すぎる。持って行ってて想像を超えましたね。50センチって結構ありますよ、うん、結構でかいですからね、はい、これ。そう、でもなんか1週間ぐらいホテル泊やったから、うん、そしたいなと思って。かわいい。確かにホテルで一人でね、1週間はちょっとしんどいですよね、うん、そうそう、やっぱり。私は全然ジャンプとかしちゃいますけどね。いや、聞いてない聞いてない、もっちゃんの。うわー、でもね、可愛いですね、うん、そんな一面も見られて、すごい、はい、いいですね。ではね、そろそろ一番良かったベスト川柳を選びましょう。はい、どれがいいですかね。あの、個人的に語呂がめちゃめちゃ良かった、うんうん、あのパイオニアと、あ、フロンティア、フロンティアパイオニアみたいな。駆け抜けた君はパイオニアですか？そうですかね。あ、じゃあそれにしましょうか。うん、はい。はい。ということで、今日のベスト川柳は、私をテーマにした大阪市にお住まいのポニーさんの作品で、フロンティア駆け抜けた君はパイオニアとなりました。せーの、おめでとうございます。では、もっちゃんからメッセージのプレゼントです。ポニーさん、準備はいいですか。いきますよ。3、2、1、9。もっちゃんを駆け抜けた君はパイオニア。以上、ジャングル575のコーナーでした。皆さん、いかがでしたか。 NMB48 もっちゃんとふわりんのジャングルレディオ、あっという間の1時間でしたね。いや、短いわ。いや、短いです。毎回短いです。わかぽんさんのいろんな一面が知れて、私は嬉しかったです。そうですね、うん、はい、私もなんか楽しかったです。楽しかったです。ポンカツ楽しかったです。私はね、ポンカツかわいいです。ポンカツ、ポンカツみたいで、ポンカツ使ってください。わかぽんさん、ぜひ使っていく、お願いします。はい、この番組では私たちへの質問やメッセージを受け付けています。メールアドレスはすべて小文字で jro-thu@esfm.jp。 番組ホームページのメッセージからも送れます。皆さんからのたくさんの投稿メッセージお待ちしてます。面白若ぽんさんでした。ということで、もうお別れの時間が迫ってきました。明日金曜日のジャングルレディオは騒音プロジェクトさんがお送りしますので、お楽しみに。また深夜1時からはリピート放送もやっていますので、そちらもぜひお聞きください。ぜひ若ぽんさんもまた来てください。待ってます。でも呼んでください。待ってます。イエーイ。それでは、はい、ジャングルレディオ木曜日、お相手は NNB48 の浅尾桃香と黒田風和、そしてジャングルナイトは阿部若菜でした。それでは、また来週。最後はモチーフは胸キュンタイム。毎回胸キュンするフレーズを発表していきます。今日はワカポンさんです。お願いします。うめぼし。はーい。